はい、ということで、どうも、あよいといでございます。2019年最後の配信ということでね、2019年に買ったアウトラストというゲームやっていきます。今回ね、ちょっとスタート画面がいつもと違うんですが、大丈夫でしょうということで。あれですね、米ビューがまだ反応してないんで、ちょっと待ってください。米ビューセットするの忘れてますね。何してるんだろう。なかなかね、でも2019年っていうのは、あいといにとっては、V 活、VTuber としてね、なんていうかな、VTuber としてちゃんと配信って言い方おかしいけど、VTuber として活動を始めた年でもあるんでね、良い締めくくりにゲームをやっていければなと思っております。ということで、こんばんは。こんばんは。ということで、やっていきますか。アウトラスト。事前にね、聞いてたんだけど、団体賞があるから気をつけてっていうのは知ってたんですけど、知り合いっていうか VTuber の会議でちょろっとアウトラストやるんだって話をしたら、めっちゃ怖いよって言われてどうしようっていうね、配信前から結構考え物です。マウスが動いちゃう。考え物ですね。ビビリなんでどうだろう。いけるかな。はい。ノーマルだね。ホラーをやりたかったのはずっとあったんで。今日はね、単発でやっていく感じですね。ロード重いかな。農業部長のザラザールは天候のパターン変化は読めない。そして農業営業者はブリーダーに対してプロエロロエで開催されている今週のセミナーに参加した方がいい。それに今夜遅く外出したらシェルバーローリーにはリールリールへテク飛行室でヘゴ早いな。今日は読まないでいきましょうか。あ、ちょっと待って。あ、大丈夫か。ということで、部屋暗くした方が怖いかな。余計なことを考える。アスリムしか読めなかった。音量、おろろろ。今日はね、口が相変わらずですね。廃病院なのにゲート閉まってるんですね。ゲートっていうかなんだっけ、車の、下ろすやつ。なんて名前か知らない。差出に、メールアドレスですね。受け取りは、宛先は Gmail なんだね。情報マーコフ精神医療システムズでの違法行為。あなたは私のことを知りません。手短に伝える必要があります。監視されているかもしれないからです。2週間にわたってマウントマシップ精神病院でマコフ精神医療システムズの施設ソフトウェアを調査しました。たった今、あらゆる機密保持契約を破っていることになりますが、冗談抜きで奴らをやっつけるやっつかなければ恐ろしいことがそばで起こっているのです。理解できない。自分が見たものが真実なのか半信半疑です。医師たちは山の中で待ち受けしているものを見つけて、ドリームセラピーに深入りしすぎた話だと話していました。心を痛めてマーコフ社は金を稼いだのです。人々を痛めつけてマーコフ社は金を稼いだのです。この事実を暴露するべきです。なんで調査に来たんだ？びっくりした。乾電池。ビデオカメラ。映ってないよ。なんだろうこのカード。あ、暗視モードもできるよって話ね。さて、おぼつかない操作のまま行きましょう。
メモ拾ったドキュメントがメモや拾ったドキュメントが記録されている記事のノート。これが目標ね。で、メモ。間違っちゃった。メモないね。ドキュメントも、あ、これか。内部告発の資料が入っているということですね。まあでも、それくらいしかないんですね。歩ける。このさ、ホラーで好きなんだけど、自分で歩くの怖いんだよね。でも自分の声でビビってるから大丈夫だと思う。え、調べるって。なに怖いんだけど、マジで。オスオスいらっしゃい。今日は忘年会も兼ねてホラーゲームしてるよ。ちゃんとね、人間よ。X。ドアを素早くさ、X、ゆっくり開けるね。X を押しながらX を押しながら押し続けると、あれ押すのか。ビデオカメラを持ち上げるには、LB。自分のノートにメモを追加して記録しました。読み込むにはこれを押して。この場所を見るだけで具合が悪くなる。1971年にスキャンダルの中で政府によって秘密裏に封鎖されたマウントシープ精神病院は2009年に慈善組織と偽ってマーコフ精神医療システムズによって再開された。携帯電話の受信状況は完全に遮断され、電波がなくなったというよりも妨害されているようだ。マーコフ社には慈善活動として収益を偽装している長期間の記録がある。ただ、アメリカだけに限った話ではない。この場所から出られることを考えたということは、どんなことでもなく重要なことだ。どういうことこの場所から出られると考えていたということはどんなことでも重要なことだ。出たいって話か最後にはろくでなしを倒すという伝説になるかもしれない。どういうことメモが変わった。ドキュメントとメモ。間違ったメモビデオカメラを持ち上げる場合のみメモが自分のノートに記録される。ちょっと散策しますか。なんでさ、こういうホラーゲームって夜来るかな風の音走るには LB。走れる。ロックされてますね。車がいる。まあ、基本的に鍵は閉まってるみたいですね。なんかこのゲームは戦うって書いてあっても戦うようなことではないというお話なんだが事前になんか情報があれば乗れないですね。いいんだけどねえちょっと正面柵が開いてるんだが柵が壊れてるか。だが正面から入れないってこと？でも正面からは普通入れてくれないですよね謎解きも苦手だよね。そうだよね。こんな時間にこう現れても、まあ、夕暮れ時ですかね。夕日見えるんでに来たお客さんっていうか人を入れるような病院はやばいですからね。しゃがんだり立ち上がったりできます。立ち上がるのは知ってる。
さてセーブ中って出た。これ誰か、あそこの窓開いてるんだが修理しようぜ。ビデオカメラを起動している場合、ビデオカメラをズームイン、間違った。なんか見えるわけではない。意外にあっちにも建物あるんだ。なにまあ多分窓から入るってことはなさそうかな。よしよし。なんか引っかかった。引っかかるね。引っかかるね、あれは。ここ、裏口だけど入れてくれるかな。あ、入れないっぽいかな。押して、押しても何もないな。やっぱり、葉っぱか。あ、なんか落ちてる？してない。なんかでも、思ったほど怖くはないかもしれない。脅かし系かな。音がこっち行ける？どこから入るんだ？あの壊れた窓か。Aを押す。これ B ですね。よしよし。ジャンプするには A を押す。A を押します。A を押し。オッケーオッケー。あ、道ある。これ廃病院ってこと？明かりついてるけど。よいしょ。なんで？ビデオカメラの暗視を R を押します。R。そういうことか。不気味なのか。壁にすごいいろいろ散ってる。開けれない。よし。あんまり触れるところは多くない感じですな。なんで揺れてるんだろう。窓ないのかな。あ、引っかかった。あれ？何の音？何に引っかかってるの？なんだよ。何？あ、びっくりした。なんだよ。足音立てない。あれ？開かない。よいしょ。拾えるものが少なさそうなので、無理やり通り抜けには少なにも沿って進みます。通れるんです。なんでここはバッテリーを回収。ビデオカメラのバッテリーをそのまま再装填できますってことね。バッテリーは消耗品だから回収しなきゃいけないのね。怖いから閉めとこう。
な音出るの。ドキュメント拾った。あれドキュメントマーコフ精神医療システムズウォライダー計画コロラド州マウントマジップ症例番号174患者のイニシャル WPH ビリ。まあ読んでいきましょう。診察日が2012年あ、そっか。再開したからあるのか。19歳だってね。男の人です。治療状態。自発的な明晰夢状態へ進行したと訴える。前例のない規模の形成エンジン活動を確認。引き続き、ホルモンスケジュールはステージ4。肺活量測定により気管支への蓄積はない。ヘマクリット遠心機による赤血球の分離は再び失敗。非常に手がかり。どういうことだろう。MRI によりレムノンレム周期の不規則性を認める。ノンレム状態の時に楽しそうな表情を浮かべた。自分の母親がマーコフ社と精神医療病院に対して起こしている訴訟の状況についてビニーに尋ねたが、トレガ医師の血の殺人務ってなんだろうで、真実が分かったとビリは訴えているが、これは決定的なセキュリティ違反である。会社の記録ではトレガのみ MRD の責任者である。用務係やセキュリティ担当者全員に質疑応答を行い、生体分析を終えるように防犯カメラを生体分析を行えるように防犯カメラがあったってことか。バーフォックス精神医療システムズワラダキソル。なんで1枚見えないんだ。これ後でなんかあるの。びっくりした音にびっくりした。違う。ごめんなさい。操作間違えました。電話が通話終了してる。これよし。足跡がある。自分の影か。怖い。なんでこんなところに簡単に入ってしまうのか。多分あっちの部屋は人いるからいない方がいいよね。めっちゃ垂れてる。何人に見つかっちゃダメなのは知ってるんだけど。降りていいのかな。なんか人の足が見える。開かないですね。人がいる。また暗いよ。
テリーがない。ちょっと待って、バッテリーの交換の仕方。あ、こうか。何今の。あ、これか。なんかいっぱい下がって。あー、怖い。何これ、生首か。ただあー、びっくりした。あれ生きてるの？ごめん、話全く聞いてなかった。どういうこと？何もう一回ちょっと待って、話聞いてなかった。話聞いてなかったんで。怖い怖い。何バッテリーが足音する。はい。あー、はい。すごい、虫がよく見ると湧いてる。怖い。足音が消えた。いやいなくなった。どっち行こう。どっち行こう。深呼吸、そうだね、深呼吸。怖いよ。マップとかないの？マップとか。マップとかが欲しい。このファイル拾えそう？拾えない。Little pig. 怖いよ。And who are you then? 私だ。何？ I
かった。慈悲深き神よ、 Merciful 私 God, を you 下 have に送っ sent て me く an ださい。 apostle. どういうこと？どういうこと？ Guard your life, son. 何？ You have a お calling. 前が手紙くれたの？何？生きてるゲームオーバーじゃないんだ。目標精神病院から逃げる。セキュリティコントロールにアクセスしてドメインセキュリティ間違っちゃった。私は中にあるあちこちに死体が、血も燃えた跡もある。バーのボトルのように頭が並べられて今、これはさっきのあれですね。カメラバッテリーがなくなっちゃったけどつけたところですね。マーコス社の学者たちの死体だったんですね。学者か。金儲けをしようって気が狂った人たちがたくさんいる建物で金儲けをしようとなんて考えたんだろうか。串に刺された豚のように縛り付けられた戦略的な警官がいるぞ。戦略的な警官がいるぞ。そんな警官いた？出る方法を教えてくれてないと死んでしまう。自分が来た道がそのままだったらラッキーだ。要は上に登れってことですね。どこだろう。ここっぽいんだよね。生の首っぽいな。よいしょ。セキュリティシステム。この人がってわけじゃない。なんでこんなみんな通話中に死んでる？こんばんは、いらっしゃい。これドアじゃない。ドアこっちか。なんかみんな死んでる。閉じとこう、さっきの来ると怖い。閉じれないじゃん。よし、閉じた。どのパソコン？どのパソコン？バッテリー欲しいんだけどな。カーテン揺れるのやめよ、怖いから。何？手に人という字？そういうことね。大丈夫。人踏んじゃった。ごめんなさい。踏んじゃダメだよね。ここじゃない？ここ違うのか？何か映ってる。なんだろう。これなんか意味あんのかな？スクリーンセーバー？ちょっと普通のカメラにしよう。映せないそうですね。怖い。あっちにも部屋あるよ。何？あった、なんか。ドキュメントっぽいからドキュメント。よし。さっきの報告書の続きかな。続きっぽいね。1年経ってんのかな。形状形成活動は、なんだこの桁。約 2000ppm で頭打ちになった。ホルモンスケジュールステージ3を超えると危険。肺活量の測定により軽度から重度の気管支蓄積を認める。MRI スキャンにより患者自身が報告した夢と同一性を確認。どういうこと？なんだろう。ウォーカーは自傷行為を行ったため高速下で面談を受けた。
彼の巨体に適するため高速号を改造しなければならなかった。広範囲にわたる皮膚の発疹は、形態形成エンジンの細胞活動の失敗により一致する。おでこの皮膚が剥がれきって、ちゃんと前が見えないと訴えており、おでこの皮膚が剥がれてちゃんと前が見えないってこれやばい状態だぞ。幼い頃に見たカブト、違う。カブトムシじゃないね。昔トカゲのような。昔トカゲってなんだろう。頭頂感があるようだ。目がある。皮膚に対して強く、不安感を強く示す。特に唇と鼻の周り。専属用務係に関しては今後、自傷行為に気をつけるようにアドバイスする。アフガニスタンにいた頃に受けた心の傷が ME プロセスなんだろうの進行を遅らせているようだ。治療によって増幅された著しい脅迫概念は軍事セキュリティプロトコルの創病的誇張表現である。科学的及び物理的な拘束の科学的ってなんだろう。科学的及び物理的な拘束の継続を強く進める。はい、いらっしゃい。This live is Japanese only, sorry. ということでね、怖いですな。よいしょ。間違った。跳ねたら、さっきのでも2階だから大丈夫。チラッと覗く。これじゃない。チラッと覗く。これ右、これ左。そういうことね。なんかいる。大丈夫なのこれ。大丈夫っぽい。行く。あの人なんだろう。ピクンピクンしてる。何もしてこないかな。でも何もしてこない人。犬がいる。こっちじゃない。隠密しろって言われたから。これ病院の中かも。でも出口。鍵がない。主健さんいらっしゃい。大晦日にアウトラストですね。もうすでに迷子。ここセキュリティシステムじゃないの？このパソコン見てない。ついてない。ここじゃないのかな。よいしょ。もう一個部屋ある。よいしょ。もう一個部屋あるよ。今日は単発でホラーをやろうということでやっております。忘年会をするつもりだったんだけど、あっちにも部屋がある。でもあっちからぐるって回ってきたからこっちか。暗い。間違った、こっち。できそう。アイテム拾いたい。拾いたい。違う。よし。バッテリー入れ替えた。
車椅子でだって何もしてこなかったよ。あれでもピチャピチャ言ってる。え、なんかおトイレ。何の音をしないでほしい。これ何かを手に入れるんだろうな。こっち角。バッテリー了解です。何こっちから地下がある。こっちからあれ、どっから上から落ちてきたんだ。上に行きたいんだけど地下に。さっきのおじいちゃんですね。なんか明かり照らされてるんだけど気のせいだった。どっち？なんか人いるからやめよう。人いる。びっくりするんだけど。何だったの？何だったの？なんでもない？こんばんは。いらっしゃい。今日は忘年会も兼ねてアウトラストをやってるよ。すごい怖いんだけど、もうすでにすでに怖いんだがあ、セキュリティだ。ここか。カードキー、カードキー、カードキー、これか。カードキーをください。カードキーを持ってない。カードキーを持っていないだと。そんなすごいプラゲームなの？ここにも自分の影か。ないですね。カードキー。ここ電池？電池。本当だ。あれ。何？なんでドア閉まったの？なんでドア閉まったの？ウィットネスって何？
る。なんか至るところで通話中っていうか、通話しっぱなしになってるんだが、どういうことだろう。ウォルライダー計画の利益性報告書。差出人はまあいいや。名前覚えれないからね。詳細な報告。そうですね。ネタバレは避けていただけると嬉しいです。詳細な報告はひとまず置き、マーコー社の一部においてすぐ着地を講じる必要はありません。ウォルライダー計画の潜在的な利益はまだまだ相当あります。証拠を正確に管理すれば4人の死亡者には曖昧なデータが十分あるため、訴訟を無効にすることができます。ウォルライダー計画には危険な構想がまだ残っており、今後さらに犠牲者が出ることは確実だと思われます。ただそれ以外と同じように患者に関心を抱いている家族。患者に関心を抱いている家族や政府が法的着地を取る可能性はほとんどありません。患者として入所してる人でも、まあ、政府が法的に訴えてくることはないって話か。患者間の暴力は携帯形成エンジン療法が動作モデルの製造段階に近づくにつれて多くなりますが、物理的拘束と科学的拘束を組み合わせたところ十分な効果が現れ、引き続き管理を行い利益を得られるようにしました。患者を使ってお金を稼いでるってことは、なんか薬を開発してそうもないな。薬を開発してそうもないな。だってこんだけ警備員死んでるもん。医師か科学者はいたけど医師がいないぞここ。同じ部屋か。よし、ここ閉まってる。Why should we have to pay for this? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. Who are some people? We didn't do this! テレビ出てこない？怖い。あれ、足跡だらけになってる。よく見たら足跡消してこ。よし、拭いた。ここさっきやった。あれ、どこだ？カードキー？見つかるよね。足跡はカードキー？カードキー地下か。てかもう疲れてきた。なんか誰かだっているでしょ。入浴シーンでしょこれ。違った。ケチャップ確かにこぼしてるね。これも開かない。どこだろう。防犯カメラがある。怖い。ここも鍵閉まってるやんな。
ぱりここで探すのか。ここ開かないんだ。ここじゃない、ここじゃない。あ、また踏んじゃった。また踏んじゃった。消えた。よし。カードキー、カードキー。引き出しも開かない。間違った。抜け道ここ来ると足跡ついちゃう。これパソコンの電源だもんね。これ拾えない。ゴミ箱。わかんないぞ。この血も踏んでしまうのね。ここで見逃した。なんもないね。あれかな。どういうこと？いらっしゃい。よかったらゆっくりしてってね。歌ってられない。こことも通話記録がある。でもこんなところにカードキーあったらまた問題だよね。違う。さ、書き石ってなんだ。通れた通れた。なんかあるなら。部屋があった。あ、光ってる。よいしょ。あれ？取れた。セキュリティカード取れた。セキュリティイベントコントロールの鍵。丸だったこれ。こっちを押す。よしよし。カードキあり。怖い怖い。怖いよ。足拭いて、足拭いて、足拭いて。ああ、もう予想されてる。あー、怖い。怖いよ。あれ、どこ行くんだっけ。こっちだ。こっちだ。何？走りながら。走りながら？どういうこと？なになになに？なんで曲変わるの？
ホゼルって知ってる？怖い。何？出たくない。開けるの？そっちを開けたのね。せやな。セキュリティのドア壊したからね。どういうこと？怖い。まだ声がする。怖い。怖いよ。こんばんはいらっしゃい。もう悲鳴を上げ疲れた。これ出なきゃいけないよね。もうここに閉じこもってよ。もう閉じこもりを決めこも。出ますか？いらっしゃい。よかったらゆっくりしてってね。だってこんなドア壊すやつだよ。そんなんが歩いてるよね。いらい、嘘つきがどうした？壊れちゃった。これで地下のジェネレーターを再起動しよう。ジェネレーターを再起動。間違った、こっち。なくなった。いやー、怖いね。あ、そっか。電気消えてるから、地下って。そうなんだよね。安心にしちゃうと見るんだよね。水没してる。あれ拾えない。あ、拾えた。ドキュメント間違っちゃった。ドキュメント MK ウルトラ CIA 文書番号1ページによ。催眠実験と研究。1954年どういうことだろう。1954年2月10日水曜日、コロラド州にあるマウントマジップ施設の第3じゃないね。第13棟で催眠実験を研究したが、次の被験者を使用して継続がされました。前夜の後前夜の後催眠どっちだろう。もう疲れてきた。喉が悲鳴上げすぎなんだよね、多分。前夜催眠が行われた。さらに暗示をかけることなく、ミス・ジャンクソンとミス・ピアスはすぐに深い催眠状態に陥りました。その後何でも自由に使ってどんな方法でも構わないから、ミス・ジャクソンを起こすようにミス・ピアスに指示をして、事前に一応ピストルの恐ろしさを説明済み。起こすのを失敗すると、ミス・ピアスは近くにあったピストルを手に取り、ミス・ジャンクソンに発砲しました。起こすのを失敗した場合に、迷うことなくジャクソンを殺すくらい激高しても構わないとピアスに指示を出しておきました。やばいね。殺人ですね、これ。
ミス・ピアスはジャクソンに向けて弾を抜いてある空気銃ですね。を発砲し深い眠りに入るという暗示を文字通り実行しました。最適な暗示が行われた後、二人は目を覚ますと一連の出来事は全く記憶にないと話しました。ミス・ピアスは覚醒時に手に取ったり、オペレーターから受け取ることを拒否したピストルを再び握りました。先に説明した一連の出来事を彼女は断固として否定しました。安心にすると安心なんだよね。喉を潤そう。言っていい？微妙にね、半泣きなんだよ。怖いな。なんでこれ、やりたかったっていうのはあるけど。なんでこんな曲だったっけ？暗い。忘年会だからね。あれ、ここにも死体が。ガスポンプを2つとメインブレーカーをオンにしてジェネレーターを再起。ガスポンプを2つとガスポンプって何？ガスポンプって何？これ違う。ガスポンプ？プレステはまだ来ないのか。これガスポンプ？わかんないけど、すごいよ。ここで終わりにしたい。セーブできる。セーブしとこう、ここで。あれ？セーブができないよ。セーブ&終了。一緒なのか。ガスポンプがわかんない。オートセーブか。OK です。了解です。よし。了解です。ありがとうございます。何？はーい、ありがとうございます。いよいよ年を。怖い。
なんですね。あー、いや、怖い。怖い。ストレートに怖い。ということで、あれですね。もう9時なんですね。逃げよう。よしよし。あれです。9時なんで、9時っていうかね、あよいといこれから、間違えましたね。あよいといね、あ、コメントがないですね。おかしいですね。あ、怖かった。もう、やだ。純粋にやだ。ちょっと、あれだよね。落ち着いて、できそうな時にやろう。怖怖いし、バッテリーがなくなるのはちょっと困ってしまう。ということで、今日の配信はね、忘年会なんか今年の話を全くしなかったけど、来年もね、引き続き VTuber 活動していきますのでよろしくお願いします。あれなんですよね、この後、年越しそばの準備をしなきゃいけないんではい。この時間っていう約束なんで、この時間に準備をするって約束なので、今日はこの辺で終わりたいと思います。皆さんお耳大丈夫ですか？だいぶ叫んでましたけど。ということで、はい。皆さん良いお年を、来年もまたよろしくお願いします。よかったら、また配信してる時に遊びに来てくれると嬉しいです。ということで、おつおつバイバイ、またねー。半泣きだよ。マジで半泣きだからだ。